だろうな、グッデイサンシャインか。グッデイサンシャイン、歌ったことあんまないけどな。グッデイ初めてだ。サンシャイン、なんだっけ、グッデイサンシャイン、あれれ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 れはい、グッデイサンシャイン、こんな感じでいいですか、許してくださいね。アンコルモシさんはオールマイラビングだ。 Close your eyes, I'll make you see. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. ジョンのは 6連言ってみる。 And then while I'm away, I ran home every dayこれは歌いながらじゃないからね。歌はポールだから。ポールはドゥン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 、全然違うけど、コアさんは I saw her standing there、1, 2, 3, 4。 She was just 17. You know what I mean. Don't you love me?タヌキチはアクロスユニバースイントロ。歌えよって、だってイントロって書いてあるじゃん。福井の福耳、モンキーズの恋の終列車。あ、イントロ。このギターフレーズはまさに66年頃のビートルズっぽいです。そうだよ、ペーパーバックライトだもん。ペーパーバックライト、ライト。キーも G だもんね。リゲルさんはイーグルスの One of These Night。できねえ一人じゃ。これギター何本入ってんだれ。Wanna be a snake, one of these crazy night. 名曲半分手伝え。これ無理だな、一人じゃな。空耳空、セッペリンの天国への階段。イントロ。来日した時の最後にこれを弾くっていう設定で僕と加藤さんがやってたんですよ。マル、呼び捨て希望。サイモンとガーファンクのスカボロフェアのイント。ちょっとギターさ、広田の方弾いて弾いてみようか。今はマーチンの D28 を弾いてたんですけど、また広田がね、これね、ナンバー8かな、これ TSK の泉谷弾きしてくれって、しといてくれって言うんで、じゃあこれを、弾きましょう。スカボロフェア。弾きするって言ってもカポがちゃんとハマってねえ。ビャよいしょ。あ、出たね最後ね。エリちゃん、スティーブン・スティルスの Love the One New Is。I'm there.
ッツライクアメリカのアコギパートはこの曲から影響を受けたりしてますか？正解です。一緒だもんね。一緒じゃないけどね。青空ツバメ、サイモンとガーファンクル、ペギー・オウ。いいね。あ、ポール・サイモンものが多いですね。C さん、ポール・サイモン左耳がほぼ聞こえなくなったことがニュースになって。そうなんですよ。僕はまだ聞こえてはいるんですけど、まだ聞こえてはいるって変ですけど、あのね、ちょっとね、静かなとこにいるとね、ずっとシーッっていうような、なんだろうあれな、え、ん、耳鳴りっていうのかな、なんかあのノイズっていうんですか、 SN っていうの、 SN わかんない、シーッっていうのが、だんだんそうなってくんだよ、いろんなとこは。目だってさ、飛蚊症だもん、蚊が飛んでんもん。本当だよ。イントロね、これだ、これあれ、これさ、あ、まあ、サンコポで例えばやるとするじゃん、これね、で C でカポなしでやると、前もやったと思うんだけど、カポなしでやるとは同じ音なんだけど、これちょっとニュアンス違うでしょっていうのと、サンカポでやると、なぜかというと開放弦の音が残ってんだよね、サンカポでやると。このこのレコードは多分サンカポ、あ、2カポでやってると思うんですよ、まあ、カポでね、うん、カポなしでやってる人多いけど、絶対カポあった方がいいと思う。あ、トモコさんもそうですね。ボクサーのイントロが何度聞いても何度聞いてもいいの。じゃあずっとやってる、ずっとやってる。マユコ、アンジーを久々に、ああアンジーね。じゃあどっちでいきますか、 TSK でいきますか。ヒロタが持ってきた、行ってみますか。日本物、アルフィー物、アルフィー物もいいですけど、拓郎さん物もあるよ。トコちゃんさん、今日まで、そして明日から、私はこう、あ、私はこうやって生きてきましたと話された、あ、患者さんがね、あ、なるほど。私は今日まで生きてみました、今ちょっとあのカポするとチューニングがね気になるんだ、ほら気持ち悪くない、ここが高い、はい、私は今日まで生きてみました、時には誰かの力を借りて、時には誰かにしがみついて、私は今日まで生きてみました、そして今私は思っています、明日からもこうして生きていくだろうと。いやいいな、思い出しちゃうな。合点承知の助さん、クレイジーキャッツの、はい、それまでよ、ああ。
あなただけが生きがいなの。お願いお願い捨てないでってなこと言われて、その気になって女房にしたのが大間違い。炊事洗濯まるでダメ、食べることだけ三人前なんだけど、貢いだ挙句がはいそれまでよ。ふざけやがってふざけやがってふざけやがってこの野郎、泣けてくるすごいね歌詞が分かんなくなっちゃったな。何十年も歌ってないもんね。フーガさん、好きさ好きさ好きさ、ダカダカダ、好きさ好きさ好きさ、忘れられないんだ、お前の素敵、お前が高いな。高野さん還暦ずっとやったけど、これねえ確か、半音下げてこれ歌おう。半音下げてけば歌えるかな。忘れられないな、お前のすべて、お前が高いね。それにしてもね、杉ケロさん、オフコースの僕の贈り物。冬と夏の間に春を起きました、だから春は少しだけ中途半端なのです。ね、春はね中途半端なの、秋も中途半端なのね。ルンコ、呼び捨て希望、村下幸三さん、初恋のサビ。初恋の好きだよと言えずに、初恋はだろ、無駄でだいきらららら、放課後のためレレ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 レ